今回ですね、森友事件とはまあ関係ないんですけども、安倍総理がですね、星野源さんとコラボをした動画がなんかねアップされていて、そこに対する批判が集まっていると。それをデイリーというところがね記事にしたものがあります。ちょっと読んでみましょうか。安倍晋三首相が12日公式ツイッターに新規投稿。まあこれは安倍総理自身がやったわけではなくて、その取り巻きの誰かが気を利かせてやってくれたんでしょうね。でシンガーソングライターで俳優の星野源さんがインスタグラムに投稿した曲「うちで踊ろう」の動画に、自身が自宅でくつろぐ姿を安倍総理がねコラボとしてアップしたところ、休業保証もなく休業要請された人はこんなに心にゆとりのある時間が持てるでしょうかといったようなね批判が殺到したということですけど、まあそれはそうですよね。まあ星野源さんはね、まあこういうふうな歌とかを通じて多くの芸能人の方が参加してね、なんかコラボ動画になっていって、とっても私たちの心を和ましてくれたわけなんですけども、そこにね同じようなことを安倍総理がしたらもう批判を浴びるというね、これね一重に安倍総理のタイミングの悪さがあると思うんですよ。例えばこの動画がアップされるまで、今回の、まあ、全国的な騒動、世界的な騒動の中でですね、なんかね、日本政府だけが国民にまだね、何もしてくれてないんですよ、実際には。給付金とかっていう話もありますけども、あれも、まだ、可決されたけども、通ったわけでも、実行できているわけでもなくて、まあ、右に左にね、いろんな意見が、紆余曲折してるところなんですよね。まあ、だからそんな中で、まだ、生活の不安とかね、将来の不安とか、もうすごい抱えてるわけですよ。その上で、自粛ってものを半ばもう強要されてるわけですよね。まあそこに、まあ星野源さんが皆さんのためにということで気を利かしたのにね、乗っかってくるこの安倍総理と。だからこれが逆にですね、一律給付30万全国民に配りましたって配った後だったら、いや安倍総理ありがとうと、同じように休日を過ごせてます。家族ととっても楽しい時間を過ごせますってなって、まあものすごく称賛でね、安倍総理の支持率もぐっと上がるところなんですけども、こんな非常時にのんきに何やってんだとかね。折しも安倍総理はこの前、私たちの所得は全然ね、減らないとか言ってるわけなんですよ。微対値も減らないって言ってるわけですよ。そうですよ。だからお金が減らないわけですから、生活の不安は、安倍総理はじめね、政治家の方もそうですし、公務員の方は全くないわけですよ。で、税金を捻出している一般国民の方がね、こういう時にもう兵糧攻めになってるわけですよ。まあそこにですね、もう余裕かましてこんな動画を投稿してんじゃねえみたいなことになりますよね。でまあこれに対して星野源さんから特にね、コメントはないんですけども、どう思ってるのかなってことでございますね。まあここにねこういうふうに書いてます。友達と会えない、飲み会もできない、ただ皆さんのこうした行動によって多くの命が確実に救われています。じゃああんたは何をやってんだって言われそうですよね。今この瞬間も過酷を極める現場で奮闘してくださっている医療従事者の皆さんの負担の軽減につながります。いやー、そうですけど、それはね、安倍総理が何かをやったわけじゃなくて、星野源さんがやったわけですからね、自分の功績にしちゃダメでしょう。かつての日常が失われた中でも、私たちは SNS や電話を通じて、人と人とのつながりを感じることができます。いつかまたきっと、みんなが集まって笑顔で、語り合える時がやってくる。その明日を生み出すために、今日はうちでって。ねえ、我々がうちにこもっていたら、なんかいつの間にかね、夜が明けて、すべてをきれいに生産してくれるとでも言うんでしょうか。どうでしょうか。皆さんどう思いますか。一方で星野源を利用するのはやめてくださいで、ね、投稿がねありますよね。地獄の安倍政権は使えるものは何でも使うんだねという皮肉があったり、総理ご自身が投稿してるわけじゃないんだろうけど、窮地に立たされている国民の気持ちを逆なでするような投稿はやめていただきたいと、この戦略について厳しく問い出す声もあったということですよね。まあ星野源さんがね安倍総理と組んでこういうことをやってるとは全く思えないですけども、まあ、安倍総理、やりますね、なかなか。まあ、私の動画にもぜひね、絡んでください。ということでね、今日はこんな記事があったよってことを読み上げさせていただきました。まあ、皆さんもね、動画説明欄、概要欄に記事の URL をつけておきますので、まあ、ご覧いただければと思います。それでは、失礼します。